水が止まる。台風前のペットボトル活用術。ペットボトル、飲むだけじゃなくトイレ用にも使える。断水時はトイレが最も困る。手洗いや流し水として活用できるよう事前準備を。お風呂に水をためる。2リットルペットに水道水をストック。洗濯機にも水をためて OK。水の使い道は意外と多い。備えの知恵、コメント欄で教え合おう。